はい、皆さんこんにちは。今日は本当は千歳川の下流のお札のあたりに行こうと思ったんですけど、石狩平野風が強くてちょっと釣りになりそうもないんで、急遽変更してまた夕張に来ました。今日は時間もちょっと出だし遅れてるんで、一発大物狙いでやってみたいと思います。今日も頑張ります。釣れるかな？釣れるといいな。千歳で5。35センチ。います。あー、外れた。切れた。いやー、残念。お、また上がってきた。
39センチ。天井届かず。あ、外れた。残念。ありゃー。40ないかな。34センチ。
はい、お疲れ様でした。今日も一日頑張りました。今日は思ってたところに深くなっている崖の下のところを目指していって、たどり着けたんですけど、実は全然魚がいなくて、それ行く手前のプールの方が釣れたという、面白い結果でしたけども、あと狙った大物は来たんですけど、糸を切られてしまって、また50センチぐらいも針が外れてあげれませんでした。でも楽しめたんでよかったと思います。明日また夕張で今度はダムより上に行ってみようかなと思ってます。また頑張ります。どうもお疲れ様でした。